はい、どうも皆さんこんにちは。シンシドカーファクトリーです。今回は R1 についていたアクラボピックのサイレンサー部分を磨いてみました。チタンなんですけど、磨いてみました。ピカピカにツルツルのピカピカになりました。傷はあるんですけど、磨いたのでツヤツヤ、ツルツルのツヤツヤになりました。ものすごく共鳴してます。指が反射するっていう感じです。で、それとチタンサイレーサーと、ダイソーさんで買ったステンレスのカップですか。これも磨いてみました。これもツヤツヤになりました。ということで記念してこれから3分のプランク動画に移りたいと思います。引き続きご視聴お願いします。ではとりあえず3分やってみます。で今一応パン屋で修行してまして、朝5時から12時、今日は4時50分から12時半までぶっ通しで仕事してまして、で体もなんとなく仕上がってきた感じはします。自分で見てて体もできてきたっていう感じがしますね。で給料もらいつつ筋トレっていうかギンギンになってきたので、これはやっぱりパン屋最高だなと思います。はい。一応今3分はやったつもりなんですけど、やっぱり答えますよね。で、これはこう引き締まってきた感じがするので、いいと思います。で、アクラブを
つやつやになりましたので、はい、ピッカピカつるつるピッカになりました。でかでダイソーで買ったステンレスタンブラーもつやつやになりました。ですかね。はい、皆さんもどうぞお体に気をつけて健康にしましょうということで、今回の動画は終わらせていただきます。はい、最後までご視聴ありがとうございます。R1 と86に負けない体づくり目指します。それではまたご視聴よろしくお願いします。失礼します。